佐久間邦彦さん、当時生後9ヶ月。爆心地からおよそ3キロの小井町で被爆しました。中学生の頃に被爆者健康手帳を取得するまで、自分が被爆者であることを知りませんでした。東京に憧れ、一度は上京したものの、被爆者への偏見を目の当たりにして広島に帰ってきます。定年後初めて被爆者であることと向き合い、核兵器廃絶と被爆者援護の活動を始めた佐久間さん。どうにもならない現状を変えていくには、まず自分が変えていこうと決心することが大切だと語ります。中学入る頃に被爆者手帳、1957年にですね、昭和32年に被爆者手帳が発行された聞いてますから、その頃に母から手帳を取るのに当時のことを書かなきゃいけないっていうことで、原爆の時こんな状況だったよっていうのを聞いたのが初めてなんですね。それでそれまでについては病気したりなんかしてたけど、原爆とは全くわからないし、気がつかない、わからないし、いうことで、それが初めてですね、その頃が。今考えればですね、あの時にその手帳を取ってくれたということはもう本当に助かるっていうか、まあ私の財産みたいなね、一つのそれぐらい大きなもの今は思うんですね。あの時に、母がそういう手続きしてくれなかったら、私は本当にずっと病気のためにしょっちゅうね、医療費がいるし、いうことだったと思うんですね。まあそういったことでも非常に感謝してます、それは。はい。原爆が落ちた時の状況は話してくれました。うちにいたのは、当時私と母と2人で、母の話によりますと、私はまだ生後9ヶ月ですから、なんか縁側に寝かせていたんだと。でその時に原爆っていうか、原爆とはわからないって言ってましたけど、なんか、あってその様子がおかしいと最初の様子がおかしいっていうのはどういうことかと言いますと、何かピカッと光ったのは感じたって言っていました。でその後その現象がどういうことなのかというと、焼夷弾が不発したんではないかというふうに感じたって言ってました。それで、危ない、何かそれを持ってですね、何かあったら大変だっていうんで、私を背負って避難所って言いますか、当時何かあったらそこへ行くようにっていうような指示があったみたいで、そこに行く途中で黒い雨にあったっていうふうに聞いてますよね。聞いた時にはまあそのままそうかっていうぐらいのものであって、そんなに深刻に考えたことではないし、思ってましたけど、その時初めて私が小学校の4年生5年生の時に、腎臓と肝臓を患ったこと、そのことが何かひょっとしたら関係っていうかね、あるのかなというぐらいしか思ってなかったですね。佐々木貞子さんが私より、2歳上ですかね。佐々木貞子さんが原爆に遭われて、亡くなったということは、私が病気の時
5年生の時に病気になってた時に、秋でしたかね、亡くなったって聞いて、その時に原爆で亡くなったって聞いたもんですから、あ、そうかなっていうんで、ひょっとしたら関係あるのかなとは思ったけど、そんなにはもう深刻には考えなかったですよ、全然。はい。1964年に東京オリンピックがありました。でその東京オリンピックで、何かできればというふうに思ってまして、そのオリンピックが一つの東京に行く大きな要素でした。それと広島っていうのがまあなんていうかな、いろんな高校あたりからよく聞いたのは、その子供生まれたらね変な顔できるよとかね、結婚したらどうのこうのというようなことがやっぱり、高校あたりからやっぱり気になってたから、やっぱりそういう面もやっぱり向こう行けば東京行けばなんとそんなこともないだろう思って行ったのもありますね。仕事が見つかって働いてる時に彼女との付き合いが始まったってことですね。帰り道がね一緒なんです。ある時に、彼女が寄っていかないかっていうことで、まあその時にはまあそれまでには私は広島で、出身で、被爆者だという話はしてたんですよ。それはまあ将来どっちにしても一緒になったら話さなきゃいけないことでしょ。だからそれ話しておいたんだけども、まあある時たまたま一緒に帰る時ができて、で彼女がじゃあうちへ寄っていかないかということで行ったんですね。そしてなんか入って、私は部屋の中にも行きませんでしたけど、入り口のところで、話聞いた時に全てのことが聞こえたわけじゃないんだけども、お母さんに話した時にどんな人かということになって、聞こえたのが広島の人って聞こえたんですね。それとね、なぜっていう言葉が聞こえたんですね。でその言葉がねものすごく頭に焼き付いて、どういうことなんだろうっていうふうに思って、どうも広島のなんていうかね、被爆者に対しての被爆に対しての偏見があるような感じがしまして、こういう思いで、一緒に生活してるっていうのは彼女が理解してくれるかもしれないけども、やっぱりそれは難しいなというふうに思ったんですね。そういうことがあって結局は別れてたんですけども、そういうこれはもうなんていうかな、やっぱり辛い思いとしてやっぱり今も思ってることです。はい。広島に帰れば被爆者の人多いし、いうことで、広島帰った方が生活がしやすいっていうふうに思ったんですよ。それで広島に来ましたよね。1970年ですね。70年に三菱重工に入るんですよ。当時のやっぱり三菱ぐらいの大きな会社になると被爆者の人について、は定期的に
健康診断を受けなきゃいけないんで、年2回ね。そういうのもちゃんと就業時間中に、その時間をくれるということもあったりして、その点についてはやっぱり、広島だなというふうに思いましたよね。だけどその被爆者がどうのこうの、被爆者運動がどうのこうのっていうあれは全然考えなかったですね。定年になってその後何しようかということになりまして、それで私も被爆者であるし、何か、今まで全然何もやってこなかったいうのも一つあって、何か手助けできることはないかなということで、今の広島県被団協の被爆者相談所に入ったわけですよ。でだけど全然知らないわけですよね。普通そういうとこある人っていうのはある程度予備知識というかある人なんですけども、私は全く知らないまま行ったもんですから、まあ相談所っていうところは何をやってたかと言いますと、今でもやってるんですが、被爆者のそれこそ被爆者手帳を取りたいか申請したいで、原爆症の認定したいとか、いろいろそういうことを相談にお見えになるんですよ。で私はね、最初で思ったのは、なぜ当時のことが今に関係するのかね、分からなかったんですよ、はっきり言って。もう過去のことじゃないのと。なんで今更被爆者手帳なのと。本当そう思ってたんです。だけど話してる方を何もといろんなことを話する。当時のことを聞かなきゃならないわけですまずね。で当時のことを聞いて、現在どの病気とかなんとかいろんな話も聞きますよね。そうしたら時に初めて私はこれまで何やってきたんだろうっていうふうに思ったんですよね。だから当時のあったことはいまだにつながっているということがものすごくよく分かったんですね。だからっていうことは、私もその生後9ヶ月であったけども、当時のことは分からないけども同じような運命にあってた。それがこうして生きてこれたっていうことについて、改めてやはりそういう人たちがいるならやっぱり手助けしなきゃっていうのが分かってきた人なんですよ。でそれからです、原爆について改めてどうだったのか、過去どうだったのか、いろんなことをが頭に浮かんで、それこそ相談に来られる方と一緒ですよね。過去を見直してみるっていうか、私は手帳を持ってたけども相談に来る方は手帳持っていらっしゃらないわけでしょ。で手帳が欲しいってくらいでしょ。その間の話を聞くっていうことと、私もそうだというので、こうした間で、手帳を取ったけどもこの方たちは今までこう手帳がなかったのいろんな理由がある。確かに結婚のこととか、親が結婚するなと変なこともできるということはね、必ずあるんです、そういうことがね。聞いてるからやっぱり核兵器をなくしなきゃいけないっていう方向をですね、やはり共有できるんです、その人たちと。だからそういった意味で本当にね、まるっきり人生変わったっていうか、これまでの人生とほんのね23年の間なんですよ。これまで全然そういうのにタッチしなかったことがやっぱりやらなきゃいけないっていうふうに変わってきたんですよね。でそれも意識的に変えようっていうんじゃなくて、そういう人たちの話を聞くことによって
変わってきたように思うんですね。だから被爆の実相あたりをこの目で見ていないと当時のことはわからないんだというか話せないんだっていうようによく言われたけども、そこじゃないんだないかっていうのが私は思うんです。私のように、若年者っていうかもう本当に2歳3歳ぐらいまでわからない被爆者がやっぱり実相その被爆のことについて話するのは自分がの目で見て分かってきた時からどうだったのかということでも十分話せるのではないかっていうのが私の思いなんですね。本当に逃げたいそんなことは私は関係ないって言いたいことがそうはいかないというのが年のともに分かってきたっていうのが事実だと思いますね。今の現状のままではどうにもならないとこを変えていくにはやっぱり変えていくっていうことをまず自分が決心することと、やはり自分を変えようと思ったら被爆者である認識が一番必要だと思うんですね。でだからこそ同じような目に遭わないようにしようっていう発想になるんですよ。一番あるのはね、自分が被爆者だっていうことを言えること。長いこと被爆者って言えなかったですよ。偏見とかなんかに対してもそれは違うんだということが正面切って言おうと思えば、私は被爆者だなっていうことが一番必要だと思うんですね。私はそう思ったんですけどね。